ちは。レッサンと。はい、ちょっと。コギです。趣味だ趣味だ。むしろ。かの有名な、YouTuber 東海オンエアさんから、6年前に実は挑戦状が来ていました。この挑戦です。くしゃみルクチャレンジ。そうですね。6年前から来てたんですけど、僕たちが、それを準備するのに6年間かかったんで、ちょっと無視する形になってしまって、本当に申し訳なかったんです。申し訳ない。すいませんでした。6年時間が必要だった。というわけなんですけど、今日はこの牛乳を口に入れて、鼻こよみで、くしゃみ出して、でも牛乳は口から噴射しないでくしゃみをするというチャレンジです。さだまさしでさだまさしでいいか。というわけで早速やっていきましょう。というわけで今回用意するのが、鼻こよみのこのこよりのこのレシート、低脂肪牛乳です。ではみんな準備できましたね。はい。まずじゃあ一人ずつ、口開けてください。牛乳嫌いなんだよ。水で。俺自分で言っていい？あ、いいよ。あんま溺れちゃうとさ。しょっぱいな。全部お前のせいで入っちゃった。無理だ。これ無理。俺辞退。待って、普通に今くしゃみです。おいガラガラ手じゃない。お前うぐい薬じゃねえよこれ。お前風邪。でもマジで早くして。普通にやってる、マジで。入れすぎなんじゃない？すいません。じゃあ最後だけいただきます。いいよ。おめえじゃねえんだよ。お前にかかってる。じゃ1回でいいよ。その3回。しかもなんか鼻にさ、もうこより入んねえんだよな。お前抜けてみる。髪そこまで出ないの。というわけで、今回の鼻ミルクチャレンジ、無事失敗しました。このチャレンジ、ちょっと東海オンエアさんに申し込まれて6年越しにこういう形になったのに、誰もできなくて本当に申し訳ございませんでした。挑戦どんどんしてきてください。というわけで今回の動画はこの辺で失礼いたします。頑張るぞ。どういうこと？